行くよ。羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは任せて。やった喜ぶのはいいけれどテンポがブレてはダメよ。このままキープして。ルイさんとなら大丈夫だよね。サバさん、このままキープして。ルイさんとなら大丈夫だよね。サバさん、楽しそうね。